あら、じゃんけん参加するよ。いろいろついてくるからね。気持ちよく終われる。俺もさ、結局これ、これって5作分じゃん、僕にされやんって思って、やれるやんって思ったら、この締めてる時にさ、トラック、やる、マイル、出てるから10円解除できない。一瞬で世界変えてまあ、いったっていう、まあ、相手でこれたらまあいいかって。無理食わせまあ、いったっていう感じになってる。俺の切りだったらまあいいや。ポーカーして出ましたいな。はるかにまんまん13.2秒引き抜けられそうなルーだ。それをしてるの今のあれルールですか。墓地が弱いからね。リニア機能するよ。今のあれルールですか。林さん足りない。終わってしまった。試合終了の合図がかかった今。もらいます。まあでもリンネの問題あるから。だいぶうしてトライがなんか助かったけどボリューサンダー勇気すぎワンチャン自分で見ちゃうよ。でもさでも確率いいんだ。まあそうやな、ワンチャンね。スタバ君はATT 行った時に話してたけど今ここに来たらあ、3枚
話しても分かったギリギリ滑り込み128位通過半分分かれねあとなんかあったら落ちとった時無事なし回答もいるあれで大体今ジャッジいくらだ128だから安くなるのか変わらないすごいくらい使いカードだったしオリジナルカードだったしジャッジなんて誰がさてかエイジもまだ嬉しくないクリミノより嬉しくないクリームならね、今だけピンと落ちてるけどジャッジのピンはないジャッジのピンジャッジ絶対3回4ピンじゃないから使うましょうねこれ、だから GT もいらんの今までは GP で GT あら、俺のボイス入ってんだいや、あなたダメよキャーぐちゅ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 さあ高光最初はグー高光けるなって俺あれ音声聞いてみなきゃいけないじゃないですかいいんじゃないこれ音声だけでお楽しみくださいぬぐみずジョニー・フォーガーだよ3枚で力空気こぼれ組に行かない諦めるかっこいいね、俺普通にかっこいいのはちょっと嫌だちょっとイラッとくる、普通にかっこいいのは俺の時だってこんな意味わからん交換とさあここで俺はお願いしてコンさんで頼むよ弱すぎだからね、さっきからいいよ、もうやってなあ、もうコンさん言いつけるよ動画に変な声がかかりたらあの動画音を消して流されるようになるだろうああ、そういう手はついたなちゃんと音割りでいくよね音入れていくよなすんだこれね、静かにしとったのね、約一人が歌ったりする真剣に見てる大事だよメルカリでイベントの話はメールになるちゃんこれ2本2で売れるじゃんマトルードがチェンジしないまで見るロイヤルカイザーでドラゴンバスターアタック時ドラゴンバスター効果あ、バッチリだなそう出てねえじゃんせっかくリピ引いたんですよまだ当たって
2時間ねえっつってマジかそれはどっちをそれたらびっくりしたーこれラブルとか出してきておいお前って言うけどどうせだからいいなどうせだから見とけよな俺がどうせいいと誰殴れるこれ書いてあるドンスイむしろドンスイしかめくれんだどうしようかこれがモルディだ。あ、ごめん。これ骨ピンにして。なんかシンクロなんだ。言うてさ、ハンドがここ割と強い。俺も短期練習すると5章はどうせこるんですよ。さあ、2が降りるよ。2が降りる。それからそれから。なんだよな、頭悪いんだよね。どうせやってやる名前かシールドアタック時、革命チャンネル。これやばいよね。これやばいね。このチンココードやばいよね。何どうしたんですか。
俺試合を込めて3トラ敵だ何枚ですか？フィーダスよ、フィーダス。フィーダスをね、ただフィーダスおるから、フィーダス2にして、的があったら、あれなんか、リバイブ、リバイブチェンジバスター、フィーダスで貼って、やれば気持ちよくなる。強そう。強そうなので。苦笑い。あ、交換。ご紹介